さあ何が来るかな。カクコロスープ、普通のスープだね。来い。なんだ何プリン。あーかわいいプリン、やった図鑑登録。オッケー、弱いけどねレベル12で。お、カクコロ岩石に硬いものたっぷり。あ、硬いので固めて岩ポケモンの好物と同じだね。おへへ、イワーク来たじゃねえか。またまたイワーク出た。おい、ちょっと待って、これ色違いじゃない、色違いじゃねえかよ。色違い来たんだけど。で、ホエールがあって硬くなる。あ、ホエールがあるか。うわ、これこっちの方がいいな多分。色違いポケモンがまさかこんな簡単に来るとは。いや、17で624でしょ。だからやっぱ強いよ色違いの方。今12で619だからね。これいっぱいつけてた方がいいよポリゴンに。だピカチュウが正直ピカチュウリストラ案件だから、もう今の段階で、レベル15で350でしょ。これ結構弱い方に入っちゃったからね。残念だけどこれピカチュウがリストラの可能性あるな。色違いゲットだぜ。さあまた料理がいっぱいになりましたよ。どんなポケモンが来るんでしょう。普通のカッコロスープ。なんだなんだあれ、メタモンか。あ、本当にメタモン。レベル4って結構高い。ちょ、技変身、そのポケモンが覚える技のどれかに変身する。なるほど、相手に変身するのかな。どっちも変身じゃん。変身2個持ちか。そして枠はちょっとなかなか開かないタイプだね。どうなんだろう、メタモン使えるのかな。もうまたまたカッコロスープ。なんだ、あ、たまたまだ、たまたまゲットだぜ。たまたまレベル1できたよ。弱。あ、ヤドリギいいね。ヘドロ爆弾。あ、色違いポケモン仲間にするとギフト券20もらえるよ。さあなんだろうな、カッコロファイアベース。どうだ、お、ギャロップか。ギャロップの前のやつか。ポニータ。ポニータも個体値、基礎値はちょっと低めだね。技はニトロチャージと炎の渦。よし、また来ましたよ。お、なんだ、カッコロ健康スムージー。食事たっぷり柔らかいもの少々。さあ、ポケモンの好物。オッケー。何が来るかな。カラスだね。オッケー。あー弱いな。光の粉、光の壁。はい、どの鍋も作ってみました。素材10個必要だけどレベルどのぐらい違うんだろう。ちょっとまずは普通の石かな、これのスープ。これで何が出てくるかな。のコイルちゃんだ。鋼タイプ、電気タイプのコイルちゃんゲット。イエイ。コイル強いかな。超音波、ちょっと技が弱いね。レベルがかなり高くくるのかな。カクコロクレイチャウダー、地面タイプめっちゃ集まってきちゃったな。あー、ディグダだ、ディグダ。あー、レベル21ね、いいね。あ、穴掘り来た。穴掘り結構強いんじゃない。アタックも強いし待ち時間はちょっと遅いけど、このディグダの方がいいかもしれないな。枠も結構空いてるし。さあ次、ブルーカッコロジュース。どうだ、ん、なんだこれ。あ、ニドランね。ニドラン、レベル28ニドラン。技は突進と岩砕き。なるほど、本当にレベルはだいたい20代、中盤から後半って感じでしょうか。なるほど、ディグダが悪くないね。これディグダを普通に変えていくか。アタックもしっかりゲットさせて HP も増やしていく。いいね。
あ、急所アップいいな。こっちをつけとこう。おし、これもう、ちなみにピカチュウは、リストラしちゃいましたこれ悪くないんじゃない。結構技も強いし HP もアタックも強いと。ポリゴンが、ポリゴンはもうアタックオンリーのね、シャドーボール悪くない、強いよ。そして耐久のイワーク、こんな感じで進めていきましょう。3800、これファイヤーポケ、炎ポケモン。お、2体来た。ギャロップとなんだ、もう1体、もう1体なんだろう。あ、またギャロップとポニータ間違えちゃった。あれ2体来なかった。これ目のクラゲか。あ、あー人影来た。オッケー、なんだろう、弱え技弱え。火の粉でしょ、せめて火の粉くれや。地面ポケモン。あ、またイワーク来たわイワーク来すぎイワークいすぎなんだが岩落とし、あ、攻撃技持ってるね。ステルスロックに岩落とし、攻撃タイプのイワークだけどアタック低いからあんまり意味ないよね、攻撃持ってても。さあ虹のやつ使ったやつだね、これ何ができる。ホワイトカッコロ、あー、ホワイトカッコロか。ちょっと期待外れ。なんだこれ、なんだ、あ、ゴースか。舌で舐める、驚かす、敵を麻痺、驚かす、びっくりして敵にダメージを与える。なるほど、攻撃、攻撃のタイプだね。そういえばこれ探索ボーナスっていうのがじわじわ溜まってるんだけど、これがねマックスの状態で、クエストに行くと結構いいアイテムが手に入ったりするんでね、今4500でギリギリの4500のとこ、まあ、クリアもねしやすいところなんで、ここ行ってみちゃいましょう。よし、勝ちましたね。えい、おお、ほらいいの出た。これですよ、移動速度アップ、復活した時の HP アップ、吸収のダメージアップ、これいいのが多分もらえると思う感じで、これがね探索ボーナスがマックスの時は結構強いところに行って、なるべくいいね素材、いいプレートをもらった方がいいですね。さあじゃあベースキャンプの方開けていきましょう。カッコロクレイチャウダー、なんだ、ん、なんだあれ、解放レベル24、踏みつけ、あーちょっと技が弱いかな。カクコロスーパー、カクコロスープか、カクコロスープか、これあらディグラ来たわ。穴掘りと泥爆弾、なるほど。はい、ということで結構ここから先に進むっていうのがしんどいですね。ここをガッと超えられたらこのね5000台のボスに挑戦できると思うんだけど、4500、今ね4500で結構止まってる最中なので、今んとこねパーティー的には遠距離型でね、バランスは取れてると思うんだけど、これからちょっとどうやって進めようか、5000超えを目指してね、頑張っていきたいかなと思います。ということで、まあ、今回は色違いが出たよという報告でした。よかったらまた次回も見てください。それじゃあ土の子でした。いやまさかのダグトリオに変わったんだけどレベルで変わった、レベル26でちょっと取れなかった、あのボケっとしてたらダグトリオン進化したわ。やった、あ、タフネスストーンゲット、やったダグトリオンに変わった。ポリゴンもポリゴン2に変わんねえかな。おっしゃ5300までいったぜ。
進化したらめっちゃ強くなるね。